日中学で日本代表選ばれて世界大会4番を務めて MVP 大阪桐蔭1年夏からレギュラー高校通算本塁打87本投手としても非凡な才能を見せて怪我さえなければ投手でプロ入り目指してたドラフト会議で日本ハムに指名されてサードのレギュラーつかみ取るため特集しただけどエラーを連発外野へコンバートプロ入り3年経ってようやく一軍初ホームラン栗山監督に4番任されてその重圧に苦しみながらもチームの勝利のために打点積み重ねてリーグ優勝侍ジャパンで大会打点を5度のシーズン100打点レベチの成績残し勝ち取った3回目の打点を日本ハム優勝そのためにお前が必要なかった賞を